長文の方がそんなのもできない雰囲気ちょっと日本酒入れましょう。アンビさん言わないからね。アンビさん言わないと。高井山行った時はおばちゃんがいっぱいもうさ、撮ってましたロープウェイ乗るのにおばちゃんが戻ってきて、おばちゃんがみんな根曲がり取りに来て、根曲がりなんだっけ、上上上がってあとは降りながら撮るんだ。この焚き火の匂いでコーヒーの匂いがかき消されてますけど、うん、あ、いいですね。ありがとうございました。はい。ちょっと手こずりましたけど、イーグルできました。まあまあですね。ナクさん、リッキーさん帰りまして、一人になっちゃいまして、猫だけの山中に、あとは門を作って、どう？周り見てみますか。まあ中はこんな感じですね。一人、まあ2、3人ぐらい寝れますけど、一人用です。結構ですね、ブロック積み上げたんですけど、後から雪ぶっかけてあります。いいかな、いいか。明日は北アルプスの朝焼けが見れればいいんですけどね。猫岳山頂直下です。2週間前にランチした場所。まあ酒あとこんだけあれば足りるでしょう。現在6時24分。雪上車がピステンかけてますね。長野市の夜景が綺麗だな。あれが長野市の夜景だ。焼き鳥をご飯にぶっかけていただきます。じゃあ豚汁から。あ、熱い。